おはようございます。2月の15日の月曜日、4日ぶりに太陽がグランドを照りつけています。木曜日以来の、太陽ですね。で、今日は昼から紅白戦が行われます。昨日予定の紅白戦が1日ずれ込んだんですが、今日先発若組が榊原、一方白組が竹安ということで、榊原は2イニング、赤組は榊原の後吉田亮、さらには鈴木優、さらに松山、一方の白組は竹安の後本田、東晃平、中田といったメンバーが投げます。で、今日のオーダーなんですが、ご紹介しておきましょう。赤組が1番セカンド太田、2番ライト小田、3番レフトに中川圭太、4番がファーストもや、5番がセンターの後藤です。6番にはキャッチャーの若月、7番ショートの大城、8番にはサードの福田といったメンバー。今日も8人攻撃、 DH は採用しません。ピッチャーも打席には入りません。今日は6イニング制です。一方、高校の白組です。1番がセンター佐野光大、2番サード西野、3番にショートの紅林、4番キャッチャー頓宮、5番ライト杉本、6番にはレフト田代、7番セカンド義母、8番にはファースト山足といったメンバーになっています。だんだんね、この外国人モヤも入ってきていますし、後藤選手、小田選手もメンバーに入ってきた。ちょっと変えてきましたね。楽しみです。今日の紅白戦、午後からの予定なんですが、今日はもうお天気心配はありません。ただ、今夜からですね、だんだん冬型の気圧配置、寒くなりそうなんですが、今日今のところ、日が照って暖かくなりそうな感じはあるんですが、グラウンドもね、全面シートで、内野はもう大丈夫。今ファールグラウンド、そしてブルペン、これから外野少し整備が入ってということになりそうです。今日の解説は果たして誰でしょうか。